ほうきで宙に浮こうとしました。その際、ハリーは初心者とは思えない飛行技術を発揮。たまたまその様子を見ていたマクゴナガル先生がハリーの才能を認め、ハリーを魔法界のスポーツであるクィディッチの選手に抜擢しました。そしてクィディッチの試合当日、試合の途中でハリーのほうきがコントロール不能となり、地面に振り下ろされそうになります。試合を観戦していたハーマイオニーは、スネープ先生がハリーに向かって呪文を唱えていることに気づき、先生方が集まる観客席の足元に呪文で火をつけ、スネープの意識をそらしました。ほうきを制御できるようになったハリーは大活躍を見せ、スニッチをつかみ、スリザリンに勝利します。